イギリスのロックシーンは1994年頃からブリッドポップのブームで活気づきます。その波があまりにも大きかったためか、振り返ってみたとき、その直前の時期を忘れがちになっていませんか？どうでしょう？思い返してみると結構いいバンド、いいアルバムがあったように思うんですけど、今回は1990年から93年の UK ロックの必聴版10選を見ていきます。少し前に時期の被る90年から92年のシューゲイザー代表作を動画にしたので、シューゲイザーの名盤は今回は入れていません。気になる方はそちらの動画、概要欄にリンク貼っとくので見てみてください。まず1枚目、ティーンエイジファンクラブバンドワゴネスク。ティーンエイジファンクラブはスコットランド・グラスゴー出身で、同郷のパステルズとも関係の深いギターポップバンドです。これはセカンドアルバムでアメリカのオルタナティブシーンのプロデューサードン・フレミングを迎えて制作されました。イギリスらしいメロディーを持ったギターポップでありながら US オルタナティブ、グランジ的肌触りもあるサウンドになっています。2枚目、ブラー、レジャー。次の大きなムーブメント、ブリッドポップの主役ブラーは意外と早い1991年のデビューでした。ここでは当時のマッドチェスターやシューゲイザーの影響を感じさせるサウンドですが、やはりポップさ、キャッチーさがにじみ出ています。ボーカルデーモン・アルワーンの歌はどことなくひょうひょうとした感じがあり、それがとてもイギリス的だなと思います。3枚目、ザ・ウェディング・プレゼント、シー・モンスターズ。ザ・ウェディング・プレゼントの結成は古く、1985年で、87年にデビューし、出世作は1989年のセカンドアルバム、ビザーロです。このシー・モンスターズはサードアルバムで、US オルタナティブの重鎮、スティーブ・アルビニをレコーディングエンジニアに迎え制作されました。このバンドの特徴は、ザクザクとかきむしるようなギターカッティング、タイトでスピード感のある演奏、そのサウンドがコンプレッサーなどによる音の作り込みを嫌うアルビニの録音により生々しく記録されています。4枚目、デイジー・チェーンソー、11ティーン。デイジー・チェーンソーはボーカル KTJ ガーサイドの強烈な個性とノイジーなギターサウンドで、日本ではロリータパンクとも言われました。シングル曲 Love Your Money はキャッチーな曲ですが、アルバム曲の多くはかなりカオスな感じで、アバンギャルドとさえ言えるノイズロックが展開されています。この翌年93年にケイティは脱退し、精神を病んでしまったと噂が広まるほど、そのパフォーマンスは常軌を逸しているように見えました。1999年、ケイティとギタリストのクリスピンはよりゴス色の強いクイーン・アドリーナを結成し、2009年まで活動しました。5枚目、ステレオラブ、ペング。ステレオラブはポストロックの先駆者とも言われています。フランス人のレティシア・サディエールがフランス語で歌っているため UK っぽくないのですが、ロンドンで結成されたイギリスのバンドです。ロックバンドの形態を取りながらエモーションの発露とかはなく、黙々と独自の音響空間を作り上げています。クラウドロックやラウンジミュージックからの影響のほか、このファーストアルバムではベルベットアンダーグラウンドやオルタナティブロック、シューゲイザーともつながりを感じさせるサウンドになっています。6枚目、ザ・サンデイズ、ブラインド。サンデイズは1988年に結成されたギターポップバンドで、これはセカンドアルバムになります。ここでのサウンドは黒糖ツインズなどにも通ずるドリームポップですが、よりクリーンでナチュラルな感触を受けます。伝統的、フォーク的な要素とオルタナティブな要素が程よくミックスされていて、個人的にストライクゾーン超ど真ん中のお気に入りのアルバムです。7枚目、スエード。スエードのファーストアルバム、セルフタイトルのアルバムですね。スエードを一聴して思うのは、70年代のグラムロック的なシアトリカルさと、80年代のザ・スミスに感じられた自虐やねじれ、ボーカルのブレッド・アンダーソンのナルシスティックで強いキャラクターが前面に出ていて、それはある意味イギリスの伝統的なロックスター像を継承しているのかもしれないなとも感じました。
スエードの登場をしてブリッドポップの起点とする意見もあり、彼らの登場は時代の変化を感じさせるインパクトがあったのでしょう。8枚目 PJ ハーベイ Rid of Me。 この時点での PJ ハーベイとはポーリー・ジーン・ハーベイがボーカル・ギターを務める3人組のバンドのことで、後に彼女はソロアーティストとなりました。デビューから赤裸々な歌詞とソリッドなバンドサウンドで衝撃的でしたが、このセカンドアルバムではレコーディングエンジニアにスティーブ・アルビニを迎え、さらに生々しくトゲトゲしいサウンドになっています。ファーストアルバムにあったダンサブルなグルーヴは抑えられていて、激しくつけられたダイナミクスに感情をかきたてられるようなゾクゾクとするアルバムになっています。9枚目レディオヘッドパブロ・ハニー。90年代末には高い評価と人気を得ることになるレディオヘッドのファーストアルバムです。トム・ヨークの神経質そうなボーカルやメランコリックな曲調はすでに彼らの個性として確立されています。しかしここでは基本的にストレートなギターロックをやっていて、時代的に見てもシューゲイザーやオルタナからの影響が見られるサウンドになっています。レディオヘッドはセカンドアルバムですでに完成度の高い音になって、以降打ち込みを導入したり新たなサウンドを開拓していき、非常に影響力の大きいバンドになっていきますが、このファーストアルバムでの荒削りな感じっていうのが個人的には結構好きだったりします。最後10枚目はザ・ラーズのセルフタイトルザ・ラーズです。ザ・ラーズは1987年にシングルデビューしますが、アルバムが出たのは1990年。そしてこのたった1枚のアルバムを残して解散してしまいます。彼ら、特にギターボーカルのリー・メイバースは極端な完璧主義なのか単なる偏屈なのか、アルバムを録音するも納得できず、結局このアルバムはレコード会社が強引に完成まで持っていきリリースされたそうです。そのためメンバーは激怒し、買うなとまで言ったとか。しかし内容はどう聴いても素晴らしくって、これぞ UK ロックって感じです。当時の流行のダンサブルなビートやノイジーなギターサウンドではなく、60年代のブリティッシュビートバンドからの直接的な影響が色濃く、個人的にはキンクスっぽさを強く感じます。メンバーが嫌がったというスティーブ・リリー・ホワイトのプロデュースワークもよくって、単なる解雇主義的なサウンドではなく90年代の音になっています。オアシスのメンバーもファンだったと言っていて、実質ここがブリッドポップの起点になっているのではないかとも思えてきますね。はい、というわけで独断と偏見で選んだ1990年から93年の UK ロック、シューゲイザー以外の必聴版10選でした。個人的には90年代前半のイギリスってかなり面白かったように記憶していたのですが、割と軽視されがちだなと感じていました。改めてこの辺りを聞いてみると、 US オルタナ勢からの影響と60年代70年代のブリティッシュロックへの回帰的傾向が感じられつつも、結構ぶっ飛んだ感じのものもあって、すごく充実した聞き応えのある作品が多いと思ったのですが、皆さんはどう感じたでしょうか。また今回紹介しきれなかった、または自分の聞けてない良い作品もまだまだあると思うので、よかったらコメントで教えてください。ではご視聴ありがとうございました。